ファンネクスト選手です。青木ヤーパンレプレゼンティングジャパン町田達夫キーマチーダ16歳です。間もなく17歳になる選手。全日本ジュニアでチャンピオンになりました。ですね。ジャンプ力のある将来の楽しみな選手ですよね。そうですね。はい。日本の国旗を振ってくれています。<笑>彼は全日本シニアにも出場しました。そこでは 13位 という成績です。ジュニアの男子はダブルアクセルが指定されていますので、コンビネーションでトリプルアクセル飛んでくるしかないですよね。そうですね。トリプルアクセル入れようと思うとやはりコンビネーション。 これはきれいでしたね。 彼の前はバックエッジから入ってますので、そのステップスに出てきたアクションとチームズを使って本当にレベルの上に入ってると思いますね。シャープな、危険なステップスに出てきますね。 ブラッシュをもらえてるかっていうことが勝負になってくると思いますね。ストレートラインステップスイーツですね。 でも、今年踊れるようになった選手もしてるじゃないでしょうかね。状態もだいぶ使われてたんじゃないかと思います。4日目です。どうしてもフリーのタイムはレベル1にしかならないんですよね、これですかね。男の子にはちょっときついかもしれないですね。 初出場、全日本チャンピオン、日本の町田達樹選手の演技でした。初キーマシーラ、やはりトリプルアクセルのコンビネーションができなかったのはちょっと痛いですね。そうですよね。あれ得意としてる方なので、それが成功するとやはりずっと上の方へ行くと思うんですが。そうですよね。もうトリプルフリップコネクティングステップからのトリプルフリップはとっても良かったですし、はい、 ステップなどもかなりシャープでした。はい、からこれですね、最初のトリプルアクセルですね。空中でも横の額の方へ来ちゃってましたよね。これはコネクティングステップからのフリップ良かったと思いました。まあ他のところはやはりコスピンにでもいろいろなバリエーションがありましたし、ステップも コネクティングステップ、ステップシーケンスなどもかなり状態も使えてましたので、とっても良かったんじゃないでしょうか。そうですよね。初出場です。
ュニアの選手の場合この大会に出場するのがまず目標になりますもん ね。これは規定のダブルアクセルですね、はい、高さは十分ありましたね。そうですね、降りてからもう少し保てるともっと良かったのかもしれないですね。これはストレートラインステップスイカスをやったところでラインキャメルですね。これはもう少しフリーレグと軸足の膝ももう少し伸びるともっと綺麗なレベル1でもプラスがつくんじゃないかなと思います。そうですよね、はい、Ich darf jetzt um die Wertung bitten für Tatsuki Machida from Japan. The scores, please. Die Programmkomponenten 24,96. Das ist eine Punktzahl von 50,88 points.And he's currently in second place. 88でした。Thank you. グループ5での決勝、ここまで滑った中で